さあ、さあ、エレガントが、え、エレガント来ましたよ。でも中はちょっと好きですよ。すぐ出ちゃいますよ。はい、まみさんです。こんばんは。はい、こんばんは。ですね、今日はあれでしょ、コサージュ自慢しに来たんですか。そうです。見せびらかしに来たんですか。見せびらかしに来ました。今日はですね、あ、ちゃんて見てこれ、おっされでしょ、私のお帽子についているね。そうなんです。お花と羽と両方つけに、はい、ちょっと羽も実は4種類ついてるんですよ ね、 ね、そうです、うん、ゴージャス、はい、今羽潰れちゃってるけどね、わかってないでしょ、はい、ちょっとね、こう絶対わかってない、ね、どうしたました今、こう、はい、ごめんなさい、どっから沸かしてるんだろう。大丈夫です、やっと大丈夫になります。大丈夫です、大丈夫です。そしてラジオなのに回ってるし、ね、椅子に。で、中和したいかなと。私こちらでね。で、キリンさんも、はい、エレガント。はい、シフォンでできた、うんうん。あ、シフォンなんですね。柔らかい。柔らかい。柔らかい。はい。で、これは、そして、これは、キリン柄の、はい、キリン柄ね。コサージュです、ね。この間プレゼントしてもらった。はい、うんうんうん、自慢の。ちょっとかっぱらいました。これまたね、ちゃんと韓国にも行ったんだよ。そうなんですね。ありがとうございます。って言ったんだよ。一緒に一緒に。で、マリコさんに言われて、ハット買ってね。はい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 、で、これつけて、イエーイって言ったら、帰りタクシーにポンと置いてきた。ですよね。よくこれ戻ってきたんですか。あ、じゃあ、だから、帽子につけようかなって、これだけは握ってて、帽子だけをタクシーのところに。だから、写真だけ撮った帽子だった。あ、そうなんですね。撮影用帽子、撮影用帽子。それも残念ですけど、ね、そうですね、今コサージュもEC サイトを作ったので、インターネット販売もしてますし、あと、まみちゃんね、やる気が出たのよ。よかった。全然何にもアップしなかったのよ。そしたら散々私たちがね、そうですね、いろいろ言ったらね、急にやる気が出て、よかったよ。もうでもブログも3日坊主じゃなくて1週間坊主ぐらい止まってるんだけど、ね、まだこう1週間、1回ぐらい、そういえば最近更新されてないなと思ってましたけどね。ですよね。ちょっとまた頑張ってやらなきゃいけないんですけどね。そうなんです。今ずっとクリスマスリースもお教室もしているので、なんかこんなの乗ってたね、ネイサイさんとか、かわいいね、ラズの、はい、作ったりとかもしてまして、あとお正月の、締め縄のお花番っていうのも、はい、開催予定なので、はい、12月入ったので、もうそろそろやろうかなって感じです。はい、はい、ぜひいらしてください。はい、はい、コサージュもまた多分注文がいろいろあると思う。ありがとうございます。嬉しいです。マミさんってこういうドレスを着たいんだけどどうかな、これに合うの作ってくれるって言って作ってもらうのよ。そうですね、ドレスの写真を、ね、送っていただいて、楽しみなの、どんなのができてくるか。ないよ普通こんなの、ね、ないでしょ、ね、買おうと思ってもないでしょ、欲しい形のものってね。それもないし、注文してやってくれないよ、うん、あ、そう。ありものなんですね。嬉しいです。そう、だってそれだけで本当にゼロが変わってくるぐらいさ、そう、簡単、大変なことなの。いやでも着席だから大丈夫。落ちました。見てくれてよかった。ちょっと動揺が隠せてないよね。がつるんと落ちましたよ、ね、クリスタルの中だけ、ね、あ、そうですね。まあ、無理な時は無理って言っちゃダメだ。実はね、すごく大変なことをやってくれてる。そうですよね、本当にね。だってこの間の私の三日月なんか、うん、何回も作るそうですね、言ってましたもんね。そうですね。今回もですね、実はこの羽が、うん、いつもお花を下ろしてるところではこの羽がゲットできなかったんですよ。ないよね。そうなんですよ。なのでちょっと別のところでまた探しに行きました。ありがとう。山の中とか行った。そうです、取りに行っても、それさばいて違う。違う。あれ違う。やってそうだからね。ちゃうしね、すぐ。違う違う。焼き鳥にしちゃいました。それ残酷な物語です。おいおい。素晴らしいセンスでね、本当に頑張りますよ、いつもいつも。いや、嬉しいです、ありがとうございます。次何頼もうかな。あ、嬉しいです、ありがとう。これからなんかちょうどシーズン的にパーティーシーズンになるので、そうだね、はい、ぜひご活用していただければと。あと、ね、お着物用にポムって言って菊なんですけど、丸い可愛いお花なんですけど、可愛いよ、ね、そういうのを使ったりとかするやつとかも、はい、今作ってます。はい、楽しみだね、はい、よろしくお願いします。またよろしくお願いします、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。おしゃれ
いいよね。いいですね。